佐田川総合公園は愛知県天群蟹江町蟹江神殿にある公園である。分類は都市公園であり、都市公園としての名称は源氏泉緑地。1996年に設置された。海府郡蟹江町は全域が海抜ゼロメートル地帯の低地にあり、かつては総面積の4分の1を水域が占める水境地帯である。 なだらかに蛇行する鞘川の景観を生かして1996年に佐田川総合公園が整備された。現地泉緑地は土地区画整理事業で捻出した土地である。4月には公園一帯に桜が咲き、初夏には蟹江町の花である花勝部などの花々が公園を彩る。秋には紅葉が見られる。夏には農業フェスティバルが開催され、夜店が並ぶ公園は、 盆踊りや花火大会などで賑わう。鞘川の北側に、源氏緑地が、南側に泉緑地があり、両者を総称して、源氏泉緑地とも呼ぶ。両者を結ぶ、生端部には、蟹江町図書館がある。図書館の南側には高さ13メートルの展望塔があり、東を見渡すと、名古屋市の高層ビル群が、西を見渡すと、養老山地。 鈴鹿山系が一望できる。北東側には、江奈山、なげ山、中央、アルプス、お竹なども演望でき、北西側には、伊吹山も演望できる。元旦には、展望塔が町民で溢れ、男女が体を密着させながら、初日の出を眺める。ありがとうございます。